吉六のこの吉六の新年会あったじゃないですか、はい、僕その日の夜バイト入れてたんですよ。おでも絶対1時までには行かなきゃいけないみたいになって、はいはいはい、結果終電が27分とかで間に合わなかったんです俺で。うわ最悪だった、うん、でももうタクシーで行くしかないと思ってバイト先まで、で結果バイト先まで6000円かかったのよ。うわだから俺もなんていうの、うわバイト先に行くためのタクシー代を稼ぎにバイトに行くみたいな、そうだ、そうだ、ね、意味わかんないことになってたのその時。最悪だね。でももうしょうがないから、でも30分ぐらいあるから、うん、その間せっかくタクシーの運転手さんに、うん、ちょっとなんかこのタクシー運転してて、うん、一番怖い体験したのって何ですか、うん、みたいなのを、まあまあまあ、ちょっと前吉郎かかってるしな、そう、うん、なんかを持って帰らなきゃいけない、元取んないといけない、そうそうめちゃくちゃ喋りかけてて、うん、でそうそう何ですかっつったら、うん、僕タクシー運転してたら、うん僕のそのお嫁さん、うん、妻が他の男と一緒に歩いてるの目撃しちゃってみたいな、はいはい、あマジっすかみたいな、でもう最悪だ、ね、それまでにちょっと怪しいなってなったらしいの、うん、奥さんがうん、なんかちょっとまさか浮気してるかみたいな疑いがあってのそれだったから、悲しい、うわこれはもう完璧だと思ってもう仕事をほったらかしてその尾行に走ったらしいのよ、そりゃそうですよ、バーって追いかけていったらその家に入ってたと、えうん、多分その男性の方の家に入ってきて、で自宅の前で泊まって、うわどうしようかめちゃくちゃ悩んで、その行くべきかその乗り込む、まあまあ確かに、あでもここまで来てる、うん、でも証拠はもう掴んでる、うん、でも意を決してもう乗り込もう、あマジで乗り込もうと思って、僕結構赤裸々に喋ってくれるんだね、の乗り込んだんすよっつって、うん、でピンポンって押したらその男の人が出てきて、うんで、いや、え、何ですかみたいな、うん、まあ、分かってないからな、いや、なんとかっているでしょみたいな、え、なんとかみたいなって、いや、もう僕見てるんで、みたいな、おい、なんとかいるんだろっつって、その奥の部屋の、なんとかいるんだ、出てこいよっつって、パッて女の人の顔出したら、全然違う人だった全然違う人だった、もうなんか、最近浮気かもの気持ちが高ぶりすぎて、もう疑いすぎてたな、全然違う人だってみたいな、決めつけちゃってたんだ、 うわでもその全部事情説明して、実はその妻かと思って、怖っ追いかけててつって怖っそしたらその男の人も、うん、まあそれだ心配ですね大丈夫ですかみたいな、まあ、あっちも怖いしな、どうにか免れましたけど、その時はもうマジでもう会社に言われたら終わってましたからみたいな、いやそうそうどうにか一命を取り留めましたっつって、もう全然う全然タクシー関係ない怖い話身の上のすごいやっちゃった話、でもいい話だったなと思って。